私は控訴します。当たり前のことですよね。控訴します。全くこの言われのないことを。不正受給をしようというような気持ちは全くありませんでしたから、まあ、その辺の持っていきようは重要な問題があるんじゃないかなと、今もちょっと失敗じゃないかなと思ってます。そしてサステナブル補助金については、私たちが主導したんではなくて、藤原工業とそして、木原設計の松本杉本八木、この2つの業種が主導したものであるので、この裁判の判決は全く不当であるというふうに認識しています。あの時期に仕事力はあったがゆえに、木原設計の方からの盗聴テープが証拠として挙げられて、これ一つしかありませんからね、証拠はね、挙げられて、そして藤原の方の証言がですね、なんかどうも検察寄りの、私たちを脅しているような証言になってしまっているというようなことになるんですよね。私たち夫婦ともどもは無罪でありますので、本来無罪ということを言ってきたところだったんですね。5600万円すぐに返しております。10年間の賃借契約の中でのその契約の交渉の時のことだったと記憶しますので、サステナブルのことと関連するように、だから純子さんが主導したということで懲役3年なんていうのは本当にありえないなと思ったのと、これは人権問題であります。許してはならないことであります。国会議員ももっとしっかりしてほしいです。それだけです。